安倍総理が訪れているウラジオストクの場所がこちらになります。広大なロシアの最も東、極東とも言われていまして、朝鮮半島や日本から非常に近いんですね。成田空港からは飛行機でおよそ2時間半。日本に一番近いヨーロッパと歌われていて、実は今日本人の観光客が急増しているんです。その訳を取材しました。人口60万人の港町ウラジオストク。ここウラジオストクは東京から飛行機で2時間半という近さなのですが、ご覧のようにロシアやヨーロッパの街並みが楽しめるということで人気が高まっています。レンガ造りのヨーロッパ圏の建築物や旧ソ連時代の名残が感じられる街並み。日本に一番近いヨーロッパと謳われ、インスタ映えのスポットも多く、ロシアの中ではかなり治安も良いといいます。お土産の定番はもちろんマトリョーシカ。そして観光客の目当てはグルメ。日本人にも大人気のこちらの店の名物はロシア産のイクラをたっぷり使ったクレープ、ブリヌイです。かなりしょっぱくて、これ意外と合いますね。デザートじゃなくて食事として楽しめる感じです。他にも東ヨーロッパの国ジョージアの本格的な料理など、アジアではなかなか味わえないグルメがたくさん楽しめます。ウラジオストクが注目されるきっかけは一昨年、ロシアの東沿岸部の都市に限り簡単な電子ビザの申請が無料でできるようになり、観光客が倍増。日本から訪れた人は去年初めて2万人を超えました。海の近くでやっぱり景色がすごく綺麗で、天気が良かったのでこの観覧車とか、食事もすごく日本人好みの感じだった。そもそもなんでラジオストックを選んだの？なんか韓国とか今結構やばいじゃないですか。だからなんか行ってみるって、全然いい感じのところでまた来れる場所かなって思います。近い。観光客の増加を受けて日本企業も動き出しました。日本航空は新たに成田とウラジオストクを結ぶ定期便を来年春から就航すると発表。日本の航空会社のロシアへの直行便は初めてです。韓国や台湾のような近いそういった渡航先とは全く異なる、圧倒的な異国感を感じられるウラジオ発の訪日需要の喚起を行うとともに、日本発の観光需要というところを底上げしていきたい。全日空も直行便の就航を発表していて、今後ますます日本人が旅行へ行きやすくなります。一方、すでに現地でビジネスを展開しているのが大手旅行会社の HIS。 6年前にウラジオストクに支店を開設。もともとは日本を訪れるロシア人向けの事務所でしたが、今では日本人のロシアツアーの業務が急増しているといいます。ウラジオストクの定番の観光地を回るので、あと2つの博物館を訪問します。日本語ガイド付き。日本語ガイドのエレーナさん。 HIS では多い時に月100組ほどの日本人を案内しています。はい、そうです。ロシアを横断するシベリア鉄道の駅など人気の観光地を回るだけでなく、客の要望を聞いて自由にアレンジしているといいます。ロシアのサタンにあるモスクワとロシアのウタンにあるウラジオストクを結ぶ鉄道です。それを集中するためにこちらのモスクワにある駅とウラジオストクにある駅は同じような形で建設されました。
機関車です。 HIS では50台以上を狙ったシベリア鉄道に乗るツアーなどを続々と売り出していて、今後さらに多くの観光客を呼び込みたい考えです。日本とロシアの関係が良くなるといいと思いますが、それに合わせて新しいツアーも作成いたします。